こんにちは、ポニーです。梅雨ですね。雨が止まないです。ということでね、今日はね、近くの川のね、橋の下に今来たんですよ。橋の下ならね、雨がね、降ってもね、濡れないんで、どうしても焚き火がやりたくてね、ちょっと来てみました。ということでね、今日は、もう焚き火の火を見るだけの動画になります。結構落ち着くんですけどね。ということで今から火をつけていきたいと思います。ただ火を眺めるっていうのもすごく気持ちがいいですよね。今日は見えるかな、見えない、暗くて。サバの味噌煮です。サバの味噌煮をそのままサバ缶が煮えてきました。このグツグツしてる感じがすげえうまそうですよね。熱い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 。こういう時は手袋をするのね、大丈夫なんで。いただきます。うまい。なんだろうね、ただの缶詰なのに外で食べる缶詰はよりうまいですよね。うまい。サバの味噌煮ってね、子供の時そんな好きじゃなかったんですけどね、大人になったら結構好きで、こう最近よく食べるんですよ。サバ最高でね、今日もね、お酒の飲めないお兄はこれやっぱ見えない、見えるかな、オールフリー。ちょっと暗くて見えないかもしれない、多分映らないだろうけど、音だけでも開けます。いただきます。うまい。おいしい、本当おいしい。これで見えるかな。サバ缶ごちそうさまでした。
でもね、もう一つあるんですよ。それがこちら、焼き鳥、布袋の焼き鳥です。これ間違いないですよね。味はね、うま辛って書いてあったかな。うま辛味。辛いの苦手っていつも言ってる割にはなんか辛いの食べようとしますよね。この焚き火の動画で音も一切なく、ただただ焚き火を流す動画、需要あるんですかね。僕は結構見るんですけどね、寝るときなんかいいですよね。その動画も作ってみようかな、これで。僕の声とか一切なしで、焚き火の炎の音のみ。機会があったらちょっと作ってみますね。ほら、焼き鳥もグツグツしてきました。ちょっと焼き鳥もいただきますね。いただきます。タレがね、食べる。うまい。やっぱうまい。焼き鳥、やっぱ布袋ですよね。焼き鳥と言ったら布袋。布袋と言ったら焼き鳥。間違いない。美味しい。この火の消える前のこの儚さ、すごい僕いつも寂しくなるんですよ。なんでしょうね、こう火のぬくもりを感じられなくなるからなのか何なのかよくわからないですけど、こう火が消える、この火が弱い時すごい寂しくなるんですよ。わかるかな。多分焚き火をやられる方はねわかると思うんですけどね、なんとも言えない儚さがあるんですよ。